ヤンジャン TV をご覧の皆様、こんにちは。四季崎ゆり役の篠野由美です。四季崎もみじ役のミスメリーです。はい、四季崎ひなぎく役のななちゃです。はい、たった今、四季崎シングル暴かれたいのコラボグラビアの撮影が終わりました。どうでした？いや、めちゃくちゃ楽しかったです。ねえ、楽しかった。初めてこの3人でお会いしましたよね。お二人ともなんか普段と違う姿じゃないですか。すごく新鮮で、もうギャルですよ、ね、めちゃくちゃ似合ってる。本当ですか？いやでも、うん、めっちゃスーツ姿バカエロかったです超似合ってた、ね、なんか一人だけすごい怖い、うん、女の人怖い。普段優しいけどねキリッとギャップがね、うん、でもすごいね、うん、なんかほわほわってほわほわってしとった、ね、癒される。あ、嬉しい、うん、いや嬉しい。でも青髪がなんかめちゃくちゃ似合ってた。本当ですか？うん、初めて。わかんない。全然これ今度ちょっと青髪に染めようかな。あ、言ったな。それはちょっとマネージャーさんに、ちょっと様子を出してそんなかいろんなカットありましたよね、うん、そうですね、うん、どれが一番印象的でした？どれかな。まだ終わってないけど確かにですね。そう、もうなんか、うん、めっちゃくるかな。なんかあの、うん、ランジェリーの、あー、なんか3人ともなんか同じようでちょっとデザインが違う、うん、ピンク色のなんか着たじゃないですか、レッドのところで。そうそうそう、ベッドのところ、うん、あれなんかそれぞれのなんか似てるようでキャラが出ててすごい好きでした。確かに特色があって、うん、どうでした？私あの、うん、この姿で3人でさっきバチャバチャって撮ってた時に、うん、ちょっとすごいあの、うん、ご褒美タイムをいただいてたので、圧がすごかったですね。両サイドから幸せなそう、ちょっと3人一緒できてたので、それがすごく楽しかったです、うん、ね、なんかね、その後に触り合いましたもんね。こうやってお触り会始まって、うん、お触り会が楽しかった。楽しかったね、うん、私はなんかやっぱその制服、うん、一人ギャルってこう、うん、スーツ姿と私服がめちゃくちゃなんやそれみたいな感じがあって、もう犯人は誰なのかなって私も思いながら撮影してました。はい、最新コミックス第3巻が発売中でーす。はい、ぜひ皆さんコミックスもグラビアも楽しんでいってください。それではバイバーイ。